ねえねえ、漏れてる方が気になるから。あ、ごめん。え、じゃあ止めるよ。いや、いいよ、流してて。俺も聞きたいし。10年間ファンでいてくださった朝日さんへ、はじめましてというのもおかしいですが、はじめまして、桃のいちごこと甲本夏です。10年間もの長い間思い続けてくださり、本当にありがとうございます。しかし、私はこの10年間さまざまな人と付き合っては別れ、付き合っては別れしてきました。私はもうアイドルでも何でもない、ただの普通の女です。そして来月結婚することになりました。朝日さんのことは先日たまたまインターネットで知りました。私への愛はもう本当に十二分にいただきましたので、これからはあなたにもいろんな人といろんな恋愛をしてほしいのです。誠に勝手ではありますが、あなたに私以外に好きな人ができることが私の今の望みなのです。私より素敵な女性はたくさんいます。もしかしたら今あなたのすぐ隣にいる人がいつかあなたの恋人になるかもしれません。あなたに本当に好きな人ができる日が来ますように。そしてその方と恋仲になれますように。10年間の感謝を込めて、甲本夏。いちごちゃん、ごめんなさい。俺、ついにいちごちゃん以外の人を好きになっちゃいました。しかもそれは
友達の彼女だから叶わない思いなんだけど、でも本当に優しくて大好きです。だからもういちごちゃんに花束を捧げる資格はないと思ってます。だから最後にするから受け取ってください。本当にごめんなさい。でも人を好きになれてなんかわかんないけどよかったと思ってます。ゆうこさん好きだ。ゆうこさん、もういちごちゃんのことだとどうでもよくなっちゃった。うわっ。